第106回全国高校野球選手権千葉大会7月6日開幕の組み合わせ抽選会が13日に行われた。昨夏王者の専大松戸は八千代松陰、市船橋、習志野、東京学館浦安など強豪がひしめく激戦ブロックに入った。昨秋の県王者で選抜4強の中央学院は襲名八千代と松戸紅葉の勝者と初戦で戦う。20年ぶりの夏の甲子園出場を目指す拓大紅陵は、長生、幕張総合らと同じブロックに入った。